あ、くしゃみ出そう。ああ2切れと、くしゃみ出そう。変なくしゃみ。スケスケ、そうそう、スケスケなんですよ。くしゃみ出そう。あ、だって他の一応これ視聴者さんの質問コーナーをちゃんとやりながら、ここにちゃんとスパチャで投げてもらったものを達成するというものなんで読みます。すいません。スパチャで投げて、いきます。他のアイドルをすいません。くしゃみくしゃみ出た。配信で初めてくしゃみ出た。くしゃみ失礼しました。ダメだ危ない。母ちゃん、でもこれで終了。ゴー。レンズがちょっと